殿様、家賃伺ったわけがお分かりでございますよ。やめたの。これは一体どうしたというわけじゃ。誰が波地をこの世に。訳を申せ。訳を言うんだ。おーっと殿様、そう取り乱しちゃみっともねえ。罪もねえお嬢さんをこんな姿にしたのは誰でもねえ殿様ですぜ。何と申す。あっしはおめえさんやこの仏とは縁もゆかりもねえ人間だが、妙な行きがかりからお嬢さんが息を引き取るときに立ち会ったんだ。身分と金さえありゃ世の中のことはどうにでもなると思ってるおめえさんに何を言っても始まらねえが、考えてみればこんな不幸せなお姫様ありゃしね。向こうは将軍様か何か知らねえが、心にもねえ男の慰め者にされてよ。やっと好きな男ができたと思うや、その相手とはこの世じゃ金輪際一緒になれねえ間柄だ。焦がれ焦がれた相手と一緒になれねえと知ったとき、お嬢さん、お嬢さんが何しよう。手にかけたのは一体誰だ。よく調べてごらんなせえ。お嬢さんには刀傷一つありゃしねえや。強いて手をかけたとすりゃおめえさんところの横山と門倉という男ですぜ。何、たけたと申すな。どうしてです。門倉も横山も帰っちゃいますめ。帰っているなら出してもらいましょうや。当たりめえよ。横山はこのお嬢さんに横連帽してのしかかったところ、お嬢さんの失神の探検で差し殺されたんですぜ。出任せ言おうと、その分が証拠と。疑い深い殿様だな。あっしは金輪際嘘を言うのは綺麗だ。でも、闇太郎殿とやら、奈美寺様、どなたかのお名前。もう言うなよい。いいえ、それでは、それではあまりに仏様の、おかわいそうでございます。その通りだ。雪の城を呼びなさる。その塩らしさに足を打たれて仲間を突っ走らせたところ、太夫はお嬢さんが息を引き取るまでそばにいてくれた。みなせ、お嬢さんの死骸は笑ってます。これというのも元を正せばみんなおめえさんの悪さから出たことだ。わしはただそれを言いたくて来たんだ。ほい、帰ろうぜ。やめたら待て。なんでその声は。世の中で誰が水郷でこんな親切をする奴がいると思うか。それを礼一つ言わねえで待てとは何だ。闇太郎殿、お願いを申します。近い。殿様、何とぞ松がよお手打ちに。この屋敷には人手なしばかりかと思ったら、おめえさんみたいな人もいたんだな。話によっちゃ一暴れしてやろうと思ったが、やめといてやら。